山に来てます。非常に天気がいいです。ただ道路がですね全然除雪なってなくて、目的地の30メーター手前で断念しました。焚き火やってます。初めて使いましたけどすごい火力です。でラーメン作ってみたんで、あとこれ食って、あとそっちのフライパンでですねウインナーでも焼いて、あとなんかあったかい飲み物でもね飲んでね、楽しみたいと思います。でもうじきね天気悪くなってこの辺一帯雨が降るらしいんで、いつでも帰れるような感じで準備しておきたいと思います。でも路肩でやってます。路肩車全然前に進まなくて参っちゃいましたね。以上です。